はい、こんにちは、ブルーホースです。今日はリトルライトメアパート9をやってまいりましょう。前回はね、なんか恐ろしい双子コックからなんとかね逃げをすることができて新ステージに突入したというところですね。で、今はなんかパイプをね、もうとにかく走る俺たちって立ちってね、俺しかいないんですけど、まあとりあえず登っていきましょう。それにしても果てしないはしごでございますね。まあどこまで行くことができるかね、まあ試そうと思います。てかマジでこんなはしご登ったりとかね、すごいよね、ほんとサスケチャレンジしたらいいのにってもう常々思いますね。はい、ということで、お、なんか眩しい。ついにピオ、ほう、おー、なんか奴隷たちが乗り込んでってる。奥に見えるけど、あ、なんか出たね。この鎖に捕まっていくのかな。ぴょん、あ、おー、荒波に揉まれて、船、サザエでございます。あれ、奴隷たちが消えた。あれ、奴隷たち消えた。どう、ちょ待って、あれ真横じゃないのこれ。むず、どうなってんのどうすって、とりあえず斜めにぴょんと飛んでみる。ほい、あ、斜めだったね。やっぱりね、ちょっと角度をつけなくちゃいけなかったみたいですね。おお、奴隷たちが乗り込んでってるね。しかし、まあまさか、あの、なんか地味にこうパート1からちょこちょこ揺れてたっていうのは、実はリトル君が船に乗ってたからっていうことなんですね。なるほどね。なんかこの登り方ね、まあ実際ビルのなんだけど、あのルパン三世のノストラダムスの予言のワンシーンみたいな感じがするね。なんかゴエモンがワジャーって切って、でなんかタコ足っていうか、なんか、うん、吸盤をプチュって打って、でそれに次元とルパンがしがみつきいて上に登っていくっていうね、まあ、こんなマニアックな小ネタわかる人がいたらぜひお友達になりましょうっていうところですね。にしてまさか船だったっていうオチがねあるとは思わなかったな。じゃあ客室に潜入します。わーお、いっぱいの奴隷たちが歩いていくね。なんか一人一人があれだね、アダムスファミリーに出てくるおじいちゃんみたいな感じがするね。まああれ実はゼメットおじさんだっけ。うん、あの、あれです、あれです。あれの役をやってる人の名前忘れてしまったけどね。うん、この奴隷ずっと見てたらどうなるかってめちゃくちゃ気になるんだけど。そうそう。ロバート・ゼミキスだから、違う。ドク。あの、バック・ザ・フューチャーに出てくるタイムマシン作った博士と、今、下を歩いてた奴隷ちゃんたちが同じ役だってことを言いたかったってだけ。はい。ね、若い彼女捕まえて誕生日プレゼントに爆弾もらって爆発してね、それでも、ああ、お帰り待ってたよっていうね、こんな小ネタも分かる人いるのかな、アダムスファミリーね。あれは確かアダムスファミリー2だったかな。うん、もう覚えてないけどね。あそこに出てきた女の子すっげえ可愛かったっていう記憶くらいしかないんだけど。おー、下めっちゃ歩いてるじゃん。奴隷、これ奴隷なのかな。まあ、奴隷だろうね、きっとね。にしても不気味だなぁ。というか、え、もしかして今度はこいつらが大量発生してきてます。なんか急にわっな感じがするね。なんか左上にいる。あれ、マザーミランダじゃないの。マザーミランダ和風バージョンみたいな。なんか、急にわだね、船の中が。これまで全然こう、牢獄、監獄って感じがしたのにね。とりあえず、ぴょん。おお、危ねえ。もう一回、ぴょん。もう一回、ぴょん。いやー、でも気になるな。これもしかしたら下も行けるんじゃないかって思ったりするんだよね。こう、チン、え。あ、すげえ、ただ踏まれるだけだった。全然認識してもらえなかった。虚しい。なんだろうな、この和の雰囲気ね。和なのか、それとも、千と千尋の神隠しだとしたら、ねえ。リトル君が、贅沢なならねえ、お前は今日から取るだよって言って名前取られるみたいなね、くだらねえまあいいや、とりあえず奥も何もないし、まあ進んでいきましょうか。お邪魔します。なんかめっちゃ飯食ってる。めっちゃ飯食ってる。これ食ってるところ邪魔したら襲われて、さよならバイバイっていう感じ。わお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 、わお、めっちゃ食ってんな。千と千尋のお父さんとお母さんみたいバリに食べてるよね。で、最終的に豚になるんだよね。で、お前の父親と母親はどれだいって。おばあちゃん選べないよ。だってここにパパとママいないよ、もう。つってね。おお、
発狂してる？いったつぶさ、え？あらー、あらー、はぁはぁ言うてたのに、新手の変態じゃねえか。え、こいつにはバレないんだ。はぁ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 。じゃあとりあえず、スッと行って、まあ走り抜けていくもんって感じかな。おぉ、いた、おっ、おつめっけー、早っ。おぉ、おぉ、おぉ、おいしくいただかれました。スタッフが美味しくいただいちゃいましたね。なるほど。難しいところだな。まあでもやっていくしかないよね。てか今走ろうと思ったけど、シフトキーを押してもうまく走ってくんなかったな。あ、ちょっと走れ、走って、走って、走って。やばいやばいやばい、あっ、お前なんか、左手を使うまでもないわって。マジか。なんか直接的にこう、なんか食われるシーンってこれまでなかったから、なかなか新鮮であり、かつ残酷ですね。うーだとして、さあ、いざ行きましょうか。行け、走れ、バレても走れ、走り続けろ、行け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 、ちょっと待って、捕まえるの早くない？どう？マジか。急になんかアクション性、が上がった気がするんだけど、まあいいか、気のせいだよね。そっか、なかなかあれだな、むずいな。とりあえずだって抜け道とかも特にないしね。もうとりあえず行きましょうか。よし、走れ、よし、今度はうまくいった、いけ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 、よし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 、はい、つくばってる。どんだけリトル美味しいのかな、食べてみたいな。やばいやばいやばい、引っかかってる、わけにはいかない、登れ登れ、危ね、セーフセーフ、ういー、よしで、ドゥーンって音が鳴ってるけど、こいつら汚ね、単純に。特に奥進むところも邪魔くせー、邪魔で全然見れねえな。ないね、どっか進むところ、ここに行ってもバレない。おう、今度の二人は鈍す。うわぁ。なんでそんな食べ方すんのよって感じだね。なんかどこ登れるとこない。うわっち、うわっ、だから食べるときだけ早いな。だから食べるときじゃないときも早いね。結果全部早いな。うわぁ、しかもこっからか。マジか。そっか。走り抜けないとな。よし。気合入れて。ゴー！うぅ、ごちそうだ、うわー、邪魔、うぅ、わしのごちそう。あれ、今度はなんか来るの遅いね。余裕がある。はい、オッケー。よしよし。はい、行けましたと。これ、ここはかけてこないんだね。引っかかって次、登れないっていう感じか。うんうん。問題は、こっから次、どこ、ああ、あった。なんかレバー、でもあれ、レバー引いてさ、下にビビビビビって落ちてきたら、アウトなんじゃね？うん。あ、とりあえず。か、こいつを、の椅子を引っ張っ、つかめないね。引っ張っ、つかめないね。もう車内登るしかないか。あー、なるほどね。多分、登ります、登ります。で、お皿、届かない。ほいほいほい。うわー、これスリルあんなー。グツグツグツって、これあんまりやりすぎると向こうがピョンって飛んできちゃうとか、そういうのちょっとなのかな。早めに行った方がいいです。おお、危ね、おお、のけぞってまで食べたいほど美味しそうなリトルって感じですね。で、今度は何、ちょっと暗いね、椅子引っかかってるよ。進んでいく、こいつらにはバレなさそうな感じですね。うわー、もうお肉タルタルだよね、本当に。ソーセージばっか食ってっからそんな体になってまで。このソーセージってもしかしてあれ、例のコックが作ったやつなのかな。例のコックが作ったやつをこいつらが食してるっていう。多いね。進むところは特にない。あの椅子に登っていくあれでもないし。あ、なんか下あるから、これ進めるんで、でも引っ張ってバレるとか特になさそうですね。オッケーオッケー。じゃあ、くぐっていきます。お邪魔しまーす。おー、どうしよう、だっこー、やったー、仲間また増えたね。こいつら、でも結局仲間にしたところとて、特に何も意味ないよね。とりあえず、チェックポイント。ボン。はい。意味なさそうだね。上に登れるわけでもなし。じゃあもうこれで終わりか。バイバイ。
じゃあ次行きましょうか。でもこれこっち登れるようなスペースが特にあるわけで、あ、登れた。登れたけど、そのさらに先には行けないってことは、うわ、バレてるし、バレてるな。お前が見たのは残像だったのじゃ。そっか、無理か。じゃあもうここ行くしかないよね。なるほどね。こう捕まらない範囲をもうギリギリ崖の上を行くように、フラフラしゃーちゃった、フラフラしちゃったから捕まった。なるほど、手強い敵だ。だが私は諦めん。あの河原、今真上にあるくらいのところの河原を伝っていくっていう感じになるのかな。だからいずれにせよここ進んでいくしかないもんね。よし、じゃあ行くか。走れ。わー、うまい。レッドの心、捕まらない。オッケー、うまい。こいつら捕まらなかったのすぐ諦めるの。あれ、ちょっと待って、登れない。え、ちょっとここ登ってこっちか。じゃあってミス、死なない、強い。あれ、はしごか。あっち登らなきゃいけないんだな、多分な。あー、川の登ると思ってたけど違ったみたい。ガッて。じゃあもう一回行きましょう。さて、捕まらないように。なんかこのワインがね、真っ赤っていうのがすげえ気になるよね。うん。おちょ、これトド君かい、今度。あー、美味しくいただかれた。届いちゃったよ。実はゴムゴムの実、それともなんだろうな、なんか磁石だからマグマグの実とかかな。マグマグの実はあれか、なんだっけ、忘れちゃった。ドラゲナイトじゃなくて今の元帥さんですね。まあそんなことはどうでもよくって、さっさと行きましょう。届かないで口惜しいだろ。俺食べたかったらついてこいよ。オラオラオラ、手でも伸ばしてくれ。残念でしたね。はい、じゃあこっちやっぱ行けないからね。行けなさそうだよね。いくら粘っても無駄っぽよって感じだから、じゃあ行きますか。よし、助走をつけて、お、いけた。よし、じゃあ登っていきましょう。ほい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 、どこまで行くんだろうね。あ、結構登っていきますね。あー、でこれあれか、またピョンか。スーパーサスケタイム。はあ、ちょほっ、オッケー。てかここになんでソーセージ、誰が食べんのよって感じだな。おー、ダイニング。ふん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 、もうこれはあれかな。そうだね、そっち行くしかなさそうだね。行くか。走ってで、バレてもいいけど、はい、急げ、逃げろ。めちゃくちゃ追いかけてくる。やばい、みんなが追いかけてくる。急げ、ピョン、ほい、いけ。おー、上手。めちゃくちゃインディーン・ジョーンズみたいやった。オッケー、いいね。よし、おー、ちょ、塞がれた。戻れ。どうしたらいい。あ、ここ引っかかるんじゃね。ぽよん、だよね。オッケーオッケー。で、登って、うそーらー、な、そこ届くんかい。マジか。そっかそっか、いいね、元気があってよろしい。くっそー、どうしたもんか。とりあえず戻っていってだな。とりあえず戻れ。で、あーちミスった、危ね。あー、無理だな。これ奥から行ける？奥から、あー、奥からピョンピョン行くしかなさそうだね。よし、ほっ、どわっ、さあ無理か。くー、試練だ。急にレベルが高い気がするな。くそ、しかし私は負けない。何度でも立ち向かうのだから。おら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 、戻る。なんなら先に登っちまうだ。そら、ここには届かんだろう。引っかかった瞬間見計らって、キュン、
おら背中がかゆいの、かゆいところチャンスなの、逃げていくの。うん、スライディング OK。 ここは届かないじゃろ。 OKOK。 じゃあ間をすり抜けていく系男子ですね。はい、じゃあ次行きましょう。でエレベーターのレバーを引く前に来たよ。おお、あいつじゃん。あれ終わったと思ったら例のコック来たね。やばい、来る、ジュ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 、来てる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 、下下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 、あいつは下に弱い。来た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 。うん、なんでドア閉めんのよ。逃げ道なんかないのだから。うん、どこ行った、トイレに流されたのかな、それとも、うん、いないな、こっちなかったか。カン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 が落ちてきた。はあ、ってことはカンカンを立てて、でドアノブを引いて脱出するっていう感じなのかな。カンカン持っていきます。でほい、でどうかだって、登るって逃げるようなところとかもないもんね。じゃあとりあえずほい、あれ見えないからね、どうなってるかさっぱりわからないんだよね。登れてる、これ登れてない、ほい、高さ変わってないよね、これ。もし乗れてない、ドアノブ届いてないもんね。あの高さに乗ってたとしたらドアノブ届くはずだもんね。全然見れない。あ、なんか上あるね。上からもまた来るパターンなのかな。下くぐってみたけど抜け道もない。やだ、出た、また謎解きタイム。謎解きタイムというか、じっくり部屋の中観察しましょうぜタイムやな。出た、詰まるパターン。急げ急げ急げ、登れ。どこじゃ、ぴょん、無理。なんか、鏡からトイレットペーパーがコロコロ流れてくるところが見えた。やばいね。相変わらず、こういう謎解きになると、すごい苦手って。トイレットペーパーに乗れるかもチャレンジしてるんだけど、トイレットペーパーは乗れなさそうですね。さすがに、それよりも体重重いって感じか。このパイプを伝って登ることとかもできなさそうですね。どうしたもんか。こっちは乗れる？ここは何もない。なんかこの鏡で見れるところからどっか脱出する場所が見えたりとか、そういうのもしないのかな。ふっ、ない、臭い、誰や、糞尿撒き散らした。そもそもこれ乗れるのかな、試す。ほっ、むずい。ほっ、あー無理だね。トイレットペーパーと同じ落ちだね。ピヤ、これはぶつけて登れないですね。これ鏡は関係ないし、あ、なんかこれ回して水流せるんじゃない、掴めないね。あ、トイレットペーパーめっちゃ掴む。そうか、無理か。くっそー、どうしたらいいんだ。うら、トイレットペーパーをなんか洗面台に流すわけでもない。どうしたらいいのかな。火をつけて何か見つかるわけでもないし、これを引っ張ってこれない、重い、めちゃめちゃ重い。どうしようか。 Help あのシンプルに助けてほしい、マジで。どうしようかな。皆さん、千と千尋の神隠しって見たことあります？急に、もう、探しながらネタが浮かばないから、ただただごまかしのためにね、やるっていう、すげえくだらねえな。やべえやべえ。マジでどこなんだろう。あれ？上に行って脱出するとか、そういうオチなんじゃないかなと思ったんだけど、違うっぽいよね。かといって鏡に映って、何かが脱出できる場所がくぐれるところがあるわけでもない。上行きたいんだよ、ってか上行けるんだよねきっとね。何なんだろうな。でも鏡に吸い込まれるっていうこともないし、ぶつけてみる。おめでとうございます。椅子ヒップ、いやでも椅子持ってっても絶対無理だもんな。登れたね。なるほど、これで上に行くのか。かー、
そういうフラグだったのか。頭使わなきゃダメだね、ほんとね。苦手だわ、ゲームの謎解きって。くぐります。で、これで、行くと。はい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 。わかった。めっちゃ奥で料理してる。何作ってんだろうね。ソーセージ、それとも、リトルの仲間を砕いてるとか、そういうオチ？これバレない？大丈夫？いけそうだね。これで、だからエレベーターを使って、降りるか登るか。人形ちゃん。これ割ってバレる音で。ほっ。音でバレ、あ、なかったね。オッケーオッケー。ほんじゃ、まあ降りるよね。降りても特に敵来なさそうだから。じゃあ、乗ります。お邪魔しましたー。あー、上に上がるね。オッケーオッケー。あー、20分超えてた。いつの間にか。そろそろ時間かなー。じゃあ、走っていきましょう。かほい、右に行って、うん、おーっと出てきた。ちょっと待って、なんかお面つけてるみたいな。おお、いっぱい出てくる。おお、ちょっと待って、なんか四つん這いで走ってくるってさ、あれみたい、あの千と千尋のあの顔なしがめちゃめちゃ走ってくるみたいになってる。やばいやばいやばい、逃げろ逃げろ逃げろ。いくらお客様とって置いたはいけないよって、ありゃーって波動拳引っかかってる。やばい、ちょっと波押しつぶされる。初見殺しだ。しかもあいつらリトルを潰しただけじゃ飽き足らず、まだ先に進もうとしてる。レースは熾烈を極めていった。なんかウィーって聞こえたけど、仲間いる？どっかいる？掴める？いない？とりあえず火つける。まあちょっと修羅場っぽいところ来たんで、一旦ここまでにしておこうというふうに思います。あれでもなんかブヒブヒって聞こえるんだけどな。あの、いつものちびっこお仲間ちゃんがどっかにいるはずなんだけど、見当たらない。どこだ？もういいのかな？上行っても特に見当たらないもんね。まあいっか。ほんじゃまあ、ぼちぼち、霧のいいところですんで、次回。リトル走るというところからパート10ですかね、始めていきたいと思います。ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。さよなら、バイバイ。